ここで出てくるか、ゴージャス松野が今リングイン。おおこれはおすごいですね。これはもうこれはちょっとバキバキボディ同士の、ポーズダウンマッチかなんかになっちゃうじゃないですか。すごいですよ。さあこれはお互いの体をやっぱ気になるでしょうからね。そうですね、集中集中、こっちに集中。そうですね、確かに今集中した方がいいです、動かしております。胸筋が動いております。61歳ですからね。すごいですよね。しかしシャイニングボールが胸を打ってこいと。さあ負けてられないゴージャスボード。負けじとこれはポージングだ。おこれはいいですね。なんかそういった大会に見えてきました ね、 ね、はい、さあここでチョップを加えて、さあ睨み合っております。どうしたんでしょう。ちょっとポージングだった。ポージングでしたね。ポージングでした。これならばシャイニングボールも負けてられない。ポーズを決めていく。ボディービルの会場のようになって掛け声もなんかね。そうなんです、切れてる切れてるとか ね、 ねすごい周りからの声が、冷蔵庫が乗ってるぞみたいなね、そんなやつになってますよね。例えがあるんですよね、はい、はい、一応チョップは入れていくので、ボディービルの大会で、おっと抜いた抜いた、いきなりカンパ出てきた。おっと、おっと、あとセクシーまで、セクシー勇気まで抜いちゃいました。今抜くタイミングだったんでしょうか。関係ないですよね。そうですね、いつの間にか脱いでおります。さあ、おっと、おいいか、キレが大事なんだよ。キレがあるから、キレが大事、キレが大事、キレとるのはよ、体だけじゃないんだよ、よく見ろみたいな。おっと、あーと、ゴージャスマスも、これは、巻いていた。これは、あ、ティーバックでした。あーすごい。さあ、これは、これはアキトの作戦でしょうかね。ね、どうなんでしょうか。おっと、3人並べて、これはゴージャス松野が走っていって、出るか出るか出るか、シックスワンダイン。おっと3人に聞いていた。なんかこう連鎖していったんですかね。そうですね、はい、波及効果ですかね。波及効果。さあアントンが入ってくる。ああ、まずい、まずい、危ない、危ない、危ない、足が引っかかっている。おっと、あと、おー、電流が流れている。これは殿下の宝刀。充電できてる？アナルギスだ。充電されたんですね。アナルギスだ。ああ、いつの間にか充電されていた。さあここへ。ノーです。こう充電。あ、なるほど。肘の部分に電流を送り込む。両肘に今この電流が流れました。よしよし、終わりだ終わりだ。ここで、よし終わりだ、行けゴージャー。出るか出るか、スーパースタイルボール、ゴージャス、スーパースタイルボール。おっ、爆発した。おっと、これはこれは、あーやばい、あーもうなんかいろいろ、もうだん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 試合が怪しくなってきましたよ。アナルギスメが、あー、アントニーまでかかってしまった。3人が倒れております。これは嫌な予感がしますね、これね。なんか、あーっと、もう電流流し放題だ。なんかおぞましいことが起きそうな、はい、さあ4人が、あ、さらに抜いたぞ。これは映して大丈夫なのか、映して大丈夫ですか。お気をつけください。さあ客席に飛んでいった。セクシーロープワーク。おー、確かに、わー、またいでいく、またいでいく。これ難しいですよね、このロープワーク。難しいですね。いやー、これは見上げるとどんな光景なのでしょうか。ロックアップしてますよ。あー、ロックアップは下がっていた。これはなんだ。あ、ギブアップですか。このゴングは、いつの間にか試合が決まっていた。これはどういう決まりなんでしょうか、岡本さん。レフリーストップなんですかね。なんですかね。松本さん用のマイクもお願いします。
ご存知の方も多いかと思いますが、ちょっと松野さんの現状をご説明させていただきます。松野さんの講師にわたるパートナーであります演歌歌手の田代純子さんが、まあ、昨年から腎臓の病気で治療を受けてらしたんですが、この度松野さんがドナーとなりまして腎臓の生体移植手術を行う決意をされました。本来、8月末にその手術を行う予定だったんですが、まあ、現状数値が安定していてそこまで急ぐ必要がないというお医者さんの判断で来年の4月に手術を延期することになりました。手術後はしばらくプロレスは欠場することになるとは思うんですけども、松野さん必ずまたリングに戻ってきてくれると思いますので、見守っていただけたらと思います。松野さん一言お願いします。はい、いろいろご心配おかけしておりますけれども、8月の手術がですねとりあえず、直前になって経過がいいということでもう少し様子を見ようということで、4月に、延期になりました。ただ今も経過を観察中でございまして1月の段階でまた経過が良ければ4月の、手術の延期ということでございます。まあ、将来的には、どうなるか分かりませんけども、まあ、万が一移植の手術が決行されるようなことがありましてもですね、必ず私ゴージャス松野は元気になってまたこのリングに戻ってきたいと思いますので、皆様ぜひよろしくお願いいたします。せっかくですんで、はい、久しぶりに来たんでオープニングの前にですね、私の方から歌を皆様に。いやすいません、すいません、聞きたいのは山々なんですけどもちょっと時間の方も押しておりますんで2、3分いやまた今度必ずちゃんとその場を設けさせていただきますんで、はい、松野さんと田代さん元気になってまたゴージャスナイト開催してですね、また田代さんのラウス聞きたいんで僕も、はいはい、いや元気になったらまた福島でゴージャスナイトやって、田代と2人で二人三脚で興行成功させますんでその時に歌は取ってそうですね。じゃあはい、そういうことで松野さんと田代さん応援していただけたらと思います。よろしくお願いいたします。松野さんありがとうございました。